症状についてなんだけどね、症状はたくさんあって、うつなどの精神症状となることもあるのね。はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、トニーとジャイのトニーです。え、なんでこんなところにいるかって?静かだからだよ。今回は前回の考察の続きで、リトルナイトメア2の世界は、幼い子供の体内で起きている悪夢説で話を進めていきます。なので今回の動画を見る前に、まずこちらの動画を見てない方は見てください。はい、見ましたか？後ろちょっとうるさいですね。でね、超反省したの。ここだったら聴力検査にも持っていく。はい、では早速話していくんですが、今回はノッポに注目していろいろ考察してみましたが、まだ考察途中です。だけどリトルナイトメア2に関係がありそうなとある病気を見つけたのでご報告。どちらかというと今回は前回の話の裏付けに近いんですね。で、前回脳幹部のモノアミン含有神経細胞ってのは神経伝達物質で、そこからもじったものがモノで、ノッポは中枢神経を異常な状態に保とうとする化け物というお話をしましたね。これは病原体ウイルスである6に負けたものがノッポとなり、ノッポは体の中で起きている何らかの異常ってことだったね。そうで、今回はそのノッポについてのことで、異常って具体的に何ぞやってところから調べてったのね。何があるんかなと思って、体の異常って。そしたらね、そこで一つこんな病気を見つけたの。多発性硬化症。この多発性硬化症ってのはこう書かれてるんだけど、わー難しそうって一瞬思うけど、読んだらね結構当てはまることがあったんですね。簡単に言うと、中枢神経に炎症を起こす病気で、自己免疫疾患なんですね。で、自己免疫疾患ってなんぞやってここに書いてくれてるんだけど、体を守るためにある免疫が異常な状態となり、自分の体の一部を攻撃してしまうってことなの。これってノッポがモノを捕まえようとしてたことを示唆してるんかなって感じたんだよね。でね、驚いたことに、この病気の特徴なんだけど、空間的時間的多発性が特徴って書かれているの。でさらに、何度も寛解と再発を繰り返すことですって書かれてるんですね。寛解の意味は症状が穏やかであること。ここのね、繰り返すとか寛解と再発っていうところに注目して、寛解であるのがモノとも考えれるし、再発がノッポとも考えれるし、でどっかで喋ったと思うんだけど、前々回の動画だったかな、公式キャラクター紹介の、ま、これらのことからモノがノッポになるこのストーリーはループしていると。そう、ループ説ですね。繰り返すっていうのはリトルナイトメア2ループしている。まあ結構当てはまるのかなってこう感じましたね。でさらに注目してほしい文章があるんだけど、神経細胞の突起ってジクサクって言うんだけどね、こっからちょっとお勉強タイムになるかも。これね、超細いの。ほんでね、これ中にはね、めっちゃ長いジクサクがあんの。なんか何十センチメートルもあるジクサクってものがあんのよ。でこのジクサクが関わってくる病気なのね。ジクサクに髄鞘ってのがあるんだけど、それが壊されるの。でこの軸索が髄鞘に保護されてることで、正常な情報を伝えることができるのよ。でもこの髄鞘ってのがこう破壊されたら、正常な情報伝達できなくなるのね。でノッポもね、めちゃめちゃ長いんですよね。シンマンっていうのは細い男っていうことですよね、あれ。でこの病気にこういう長細いものがとても絡んでくるわけなんですよね。この軸索の髄鞘がこうぐちゃぐちゃになってるような感じの病気なんだけど、これって
正常なものからノッポになってしまってこんな感じになっちゃったみたいなね。この突起の役割は神経細胞において信号の出力を担うのね。ってことでここでもモノやノッポが細胞っていう風に取れるよね。でちなみにそのまあ髄鞘っていうのは軸索の周りをこう包んでる筒みたいなやつなのね。ほんでこの病気は基本的に20代から30代が多いと。しかし稀に5歳未満にもなるんだって。でこの病気原因の詳細は不明とされてて、何らかのウイルス感染などが重なり自己免疫疾患となると言われてるらしい。いや謎めいてる6が未知の病原体とも思えてくるねこれ。じゃあ次にこの病気の症状についてなんだけどね、症状はたくさんあってうつなどの精神症状となることもあるのね。これらのことからいびつなリトルナイトメアの世界観は患者の精神状態からもこう何来てる可能性あるよね。でちなみになんだけど人間ってのはね病気を治そうとするよね。それが仮にうつ病を治すものだったら抗うつ薬としてモノアミン酸化酵素阻害薬ってのがあるんですよ。英語だとモノアミンオキシダーゼ、抗うつ剤などそのお薬の副作用として挙げられているのがナイトメア。